世界の運命を一本の矢に託して。一緒に遊ぼう。楽しいよ。もう僕を選んでくれないのかと思ってたよ。我が剣と忠誠はデマーシアのために。ルールはね、壊すためにあるのよ。建物も人もみんな。ね、なお、キャーカー。起動完了。出動可能。我が剣を捧げよう。戦術的な決定ね。まずはパンチだ。尋問は殴りながらさせてもらうぜ。